さてと、これで全部のアトラ。させていただきます。私は戦闘のプロです。背中は任せてください。陰陽弾。私は戦闘のプロです。背中は任せてください。陰陽弾。
ただきます。これが私の切り札よ。助かりました。はっ。これで。いつまでここにいる気なのよ。みんな集合だよ。さあな。いただきまーす。こいつ。
ジ？いつまでここにいる気なのよ。私は戦闘のプロです。背中は任せてください。
いつまでここにいる気なのよ。これです。いただきます。いつまでここにいる気なのよ。私は戦闘のプロです。背中は任せてください。このカードに全てをかけます。
いつまでここにいる気なのよ。やりなさい！
いただきまーす。舐めてると痛い目を見ますよ。あ、やめなさい。いつまでここにいる気なのよ。このカードに全てかけます。みんな集合だよ。いただきます。いつまでここにいる気なのよ。やめなさい。
これが私の切り札よ。私の本気見せてあげるわ。いただきます。ちょうど喉が渇いてたのよね。タンザブヤへ。らっしゃい。らっしゃい。また来てくれよ。くらいなさい。ようこそタンザブヤへ。また来てくれよ。ようこそタンザブヤへ。もしなわな毎度あり。また来てくれ。遅刻で起きろ。早い。やっ、くらいなさい。はっ。いつまでここにいる気なのよ。ちょっとで力を見せてやる。くらえ。
ましょうか。いつまでここにいる気なのよ。
いつまでここにいる気なのよ。一息つきましょうか。一息つきましょうか。いただきまーす。いただきまーす。一息つきましょうか。お前らのことに任せてました。このカードに全てをかけます。はっ、いや、はっ、食らいなさい。いつまでここにいる気なのよ。ヨクトの力を見せてやる。オミオ弾。いただきまーす。これが私の切り札よ。
一息つきましょうか。いつまでここにいる気なのよ。私は戦闘のプロです。背中は任せてください。私の本気見せてあげるわ。ようこそ丹沢屋へ。らっしゃい。この品は難易度あり。また来てくれよ。
調子でどんどん行きましょう。タンザブヤへらっしゃい。いつまでここにいる気なのよ。一息つきましょうか。食らいなさい。ちょうど喉が渇いてたのよね。私の本気見せてあげるわ。
ちょうど喉が渇いてたのね。一息つきましょうか。いつまでここにいる気なのよ。私は戦闘のプロです。背中は任せてください。ようこそ丹沢屋へ。らっしゃい。Thank you.
もしなんじゃ、もしなんじゃ、また来てくれよ。ようこそ丹沢部屋へ。その品はない。また来てくれよ。はい。ようこそ丹沢部屋へ。その品はない。毎度あり。また来てくれよ。いただきまーす。いつまでここにいる気なのよ。一息つきましょうか。外した。なら
いつまでここにいる気なのよ。私は戦闘のプロです。背中は任せてください。これです。いつまでここにいる気なのよ。私は戦闘のプロです。背中は任せてください。you
いただきます。いつまでここにいる気なのよ。私は戦闘のプロです。背中は任せてください。これが私の切り札よ。はい。
喉が渇いてたのよね。切り札よ。今度こそお役に立ってみせます。これで食らいなさい。はい、
一息つきましょうか。いつまでここにいる気なのよ。What?
ようこそ丹沢屋へ。その品はナイドアリー。また来てくれよ。これが私の切り札よ。試合相手にバカ試合でもする気か。息つきましょうか。その品はナイドアリー。なんだかわからんが、シェント様は見ておるぞ。その品はな、その品はな、ナイドアリー。いつまでここにいる気なのよ。その品はな、ナイドアリー。この調子で行きましょう。
これで。書いてたのよね。一息つきましょうか。ちょうど喉が渇いてたのよね。いただきます。しまった。
つまでここにいる気なのよ。よう。まったく面倒かけてくれちゃってさ。ほら、他の連中にバレる前にさっさと帰るわよ。それって私が見て見ぬふりをするのが前提なんですよね。だが断る。帰りたければ一人で帰るのだな。やっと見つけた私の希望、誰にも渡さない。は？一体
何を言ってるんでしょう、この人は。見るがいい。これこそが私の新たなる希望の麺。来週のオープンで配る予定のルナラビットちゃんのお麺だ。なんだか知らないけど、それは希望の麺じゃないみたいよ。ここは立ち入り禁止の場所なんだから、おとなしく。私の希望を否定するな、この野郎。頼んでもいないのに、勝手に保護者面しやがって。ケチョンケチョンにしてやるから、かかってこいなの。とかなんとか言ってますけど。なんで?なんで私がそんなこと言われなきゃなんないのよ。あ、霊夢さん、月の都にいるギョクトから通信が入りました。現在また月様がこちらに向かっているそうです。この場を見られたら言い訳どころじゃありませんよ。手段を選んでいる余裕はない。こうなったら力ずくで何とかするしかない。それっていつも通りなんじゃ。まとめてかかってきやがれよ。オミオ団you
しげな面ごと吹き飛ばしてやるわ。レフ無双封印。大丈夫なんじゃないの？それ絶対に根拠とかないですよね。レイセンは心配性ね。もう邪気は感じられないから安心しなさい。豊姫様？まったく。ちゃんと監視をしておかないからこういうことになるんですよ。まあまあ、頼姫。施設の警備をおろそかにした。こちらにも非があるわ。騒ぎが大きくなる前に解決したんだし、今回のことは多めに見てあげましょう。まあ、お姉様がそう言うなら私は構いませんが。どうやら一部始終を見られていたみたいですね。見てないで手伝ってくれればよかったのに。あなたならきちんと責任を果たしてくれると信じていましたからね。それどうも。それに万が一しくじったとしてもあなたをしごく楽しみが増えるだけですし。危ないところでしたね、レイムさん。もちろんあなたもですよ、レイセン。え？まあまあそんな顔しないで。もしもの時は私も付き合ってあげるからさ。いや、元はといえばあなたのせいじゃないですか。地上にはない月特有の空気に当てられてしまったのかもしれないわね。要はテンションが上がりすぎて自分が抑えられなくなったってことじゃないの？身も蓋もない言い方をすればそういうことですね。レーム。あ、はい。私たちが作った綿付きバニーランドはどうでしたか？まあものすごくはしゃいでいたようですし、聞くまでもありませんがね。レイムさん。あ、それはもう最高にエキサイティングでエレガントなランドで C だったわよ。楽しかったね。それは一体どこの施設の話ですか？そうですか、そうでしょうね。地上の娯楽が月のものよりも優れていることは私も認めています。その地上の代表でありテーマパークの運営経験もあるレイムが認めたということは、この綿付きバニーランドはもはや宇宙一のテーマパークといっても過言ではありません。それじゃあ次は隣に動物園でも作りましょうか。いいですね、お姉様。意味わかんないけど修学旅行生には受けそうね、その組み合わせ。訓練をサボるような玉とはそこへ放り込むことにしましょう。あの、一応申し上げておきますが、
私は毎日真面目にやっていますからね。今日はプレオープンだから一部のアトラクションしか開放されてないけれど、オープン時には全てのアトラクションが開放されるわ。このテーマパークの実態は一流の兵士を育てる施設。より厳しいアトラクションがあなたたちの前に立ちふさがるでしょう。期待して待っててね。その挑戦受けて立つわ。私たちにかかればどんなアトラクションだろうと。挑戦はお遊びに過ぎないってことを教えてあげる。ちょっと私のセリフ取らないでよ。しょぼーん。これが悲しみの表情。まったく。なんだか楽しみになってきましたね。正式にオープンするときには地上からもお客さんが来れるようにしておくわ。だから地上でもちゃんと宣伝しておいてね。え、それって大丈夫なの？もちろん対策はしますよ。結界でこの場所を隔離した上で玉兎たちに警備をしてもらいます。え、私たちがやるんですか？あんたらも結構大変なのね。それに得られるお金に綺麗も汚れてるもないですからね。ちゃっかりしてるわね。っていうか地上のお金って月でも使えたんだ。これを機に地上の人たちとも仲良くなれたらいいですね。ですがそのためには若月バニーランドを地上の民にも愛されるテーマパークにする必要があります。そこは玉兎たちに頑張ってもらいましょう。頑張ってね、レイセン。次に会う時にはみんな黒ウサギになってたりしてね。頑張ってね、レイセン。これは豊姫の真似する表情。全然似てないですよ。さてと、私はそろそろ神社へ帰るわね。楽しかった。オープンしたらまた来るね。お姉様、レイセン。ええ、はい。せーの、またのご来園をお待ちしております。特製物質融合生成装置、略してニトフュージョンを持つものよ。よくぞここまでニトフュージョンを使いこなした。強き装備を組み合わせる合成、あらゆる素材を組み合わせる調合、新たに装備を作り出す錬成、アイテムを素材やニトコへと戻す分解、アイテムの正体を解明する鑑定、これらの機能を使いこなした君になら託すことができる。
あまりに強力すぎるため封印せざるを得なかった。ニトフュージョン最後にして究極のシステム、その名も融合。完了したんで、誰が使ってるかは知らないけど引き続きモニターをよろしく。それじゃあ、あなたの部屋ってこんなに簡素だったかしら。はい、最初からこんなものですよ。なんか違和感があるのよね。なんというか禍々しい空間的な何かがあったような。やだなリームさん、そんなものあるわけないじゃないですか。100円玉ミッケ。うわー、私の部屋が。なるほど、違和感の正体はこれか。さっきのは500円玉じゃなくてこの穴の封印だったみたいね。違和感の正体が分かってすっきりしたわ。せっかくより姫様が封印してくださったのに。まあまあ、また封印してもらえばいいじゃないの。そういう問題じゃありません。その穴は私にとってトラウマなんですよ。連日変な地鳴りやうめき声が聞こえてきてすごく怖かったんですから。ふーん、大変ね。いや、少しは同情してくださいよ。せっかくだし少し探索してこようかしら。ちょっと待ってください。その間私はどうすればいいんですか。すぐに帰ってくるから昼寝でもしてたらいいんじゃない。こんな物騒な部屋で寝られるわけないじゃないですか。本当にすぐに帰ってきます。ええ、白霊の巫女に二言はないわ。わかりました、信用します。ヤッホー。
行ってくるわね。本当に大丈夫かな。